広島県尾道市にあるツネイシクラフト&ファシリティーズは、平成23年2011年3月に発生した東日本大震災の後、被災地における工場の設立や雇用の創出、またその前提となる研修制度を構築しました。ツネイシクラフト&ファシリティーズ株式会社の継続的な震災復興支援への取り組みを紹介します。牡蠣、アワビ、ホタテなどの養殖いかだが湾内に浮かぶ漁業の町、岩手県山田町。この町は平成23年2011年3月11日に発生した東日本大震災による地震と津波で大きな被害を受けました。今その沿岸にひときわ新しい工場が建っています。株式会社 TFC 造船会社です。この会社は震災復興支援のため、震災から4ヶ月後の平成23年2011年7月に設立されました。瀬戸内海に面した広島県尾道市。TFC の親会社はここ尾道市にあるツネイシクラフト&ファシリティーズ。造船や海運業を主要な業務とするツネイシグループの中で、ツネイシクラフト&ファシリティーズは主にアルミ製の船舶を建造する会社です。代表取締役社長の神原さん。大震災発生後、神原さんは被災した地域のために何かできないかと東北に足を運んだといいます。日本でね、こういう甚大な被害が起きてるんだから、私たちに何かすることはないだろうかなということで寄らせていただいたのが本当の最初のスタートのところなんです。神原さんは震災直後、山田町の漁協の組合長と話をすることができました。すると震災で多くの船が流されてしまい、船がないという話を聞きました。漁師の命は船ですから、船がなければ何もできない。生産活動する前にまず山田湾内の流出したさまざまな残骸ですね、それの撤去清掃ですね、それするにも船がなければならないものですから。そこで神原さんは瀬戸内海で余っている船を漁業関係者に譲ってもらい、修理して山田町の漁協に寄贈しました。また壊れた船の修繕も山田町で行いました。大震災の大津波の被害からの復旧の第一歩は本当に神原さんとのお力添えは大きかったなと、今でも本当にしみじみ感じています。しかし神原さんは考えました。船を寄贈する、それは被災地の人々の助けにはなる。けれどもそれは一過性のことではないか。寄贈のような一過性のことでは本当の復興支援とはならないのではないか。震災は物流も産業も破壊しました。そして被災地では多くの雇用が失われました。本当の復興支援とは、現地で産業を構築して雇用を確保することではないか。神原さんは造船会社の社長です。ならばここ山田町に造船会社を立ち上げ、新しい産業を生み出し雇用を確保できないかと考えたのです。地域の方々も働くところがないんですよねって、できればなんか常石さん工場いろいろな地域持たれてるからここにも一つどうですかみたいな話をされてたんですけども、ちょっと躊躇した時期もあったんですよね。その中で実家帰っておじの方からね、事業というのは
とにかくその仕込みがあって儲けてやろうと思ってやっていくのが大半であって、その中で儲かった儲かってない、やりきったやりきってないっていうのがね後でついてくるもんなんだけど、今回ね地域の方々からぜひやってほしいと言われる中でね、新たな事業展開ができるというのは非常に稀なことだから、それにどう応えていくかっていうところに対してねしっかり取り組むべきじゃないかということを言われましてね、そうだなと思う。決断した神原さんは会社の登記を行いました。資本金は300万円。そしてなかなか申請の許可が下りない中、なんとか県の許可が下りる場所を見つけ、そこに工場を建てることにしたのです。同時に TFC 第1期生の募集も行いました。1期生として採用したのは5名。前職は食品加工会社、運送業、ホテルマンとバラバラでした。みんな震災で職を失った人です。1期生の岡田さん。岡田さんは前職が食品加工会社。震災の影響で働いていた会社がなくなり TFC に応募したのです。きっかけは、訓練所ですね。失業中というか震災の時にやっぱ重機なり何なりを動かせる人は、資格がある人はすぐ何か行動ができたなというのもあって、訓練所の方に行って資格をいろいろ取ってました。でその中で、溶接もあり、溶接が難しく感じたので面白いなと。でそういうこっちの方にそういう造船会社ができるような話も聞いてたんで、もともと物を作るのが好きなので応募しました。採用後、岡田さんら1期生は広島のツネイシクラフト&ファシリティーズで研修を受けました。溶断の技術、溶接の技術、初めて経験することばかりでした。目標があるというかね、そういうところでジョインしてる子たちなんでね、本当に折れないというか、しっかりと、吸収すべきは吸収し、そして次私たちというか彼らがね何をすべきかというところを絶えずね考えて行動してるなというのはよく感じます。そして平成24年2012年10月1日 TFC の工場が完成しました。 TFC の名前には東北復興カンパニーという意味が込められています。漁民の命である生活の糧である船、それ船を作る船舶の工場ができるというのはですね、もうどのような船を作るつかないと、それはもうその次の問題だよ。船舶工場ができるというのは本当に力が湧き上がってくるような励ましになるんですよね、漁民にとっては。TFC の工場ができる頃、漁協でも本格的な漁を再開しようとしていました。 TFC さんをお招きする際にだっては、うちの定置網漁業という鮭を取る網がありますけども、その定置網の網起こし船、あとは磯漁、アワビ、ウニとか天然の昆布、わかめ取る船、それは磯漁の船なんですけども、1トン前後の船なんですね。それを、全部で142隻発注する中で133隻ほど TFC さんに発注してですね、無事立派に届けていただいたと。さらに田野畑村の遊覧船も受注することができましたが、遊覧船のような大きな船の建造は現在の TFC の受注能力を超えていました。そこで遊覧船は広島のツネイシクラフトの工場でほとんどを作り上げました。しかしそこで建造に携わったのは岡田さんら TFC の社員だったのです。こっちの方で
走る船としては一番最初だったので、いい船作りたいなという力は入りました。溶接もですし、船の組み立ての方を現場の方々に教えてもらってやってきました。難しいっちゃ難しいですね。船は曲線があるので結構面白いですね。田野畑村の遊覧船は無事に完成しました。平成26年2014年7月就航。作ってる最中も面白いですし、出来上がった時の綺麗に仕上がったりすればやっぱいいなと。現在 TFC の従業員数は岩手県内で採用された16名。岡田さんは地元で働けることをどう思っているのでしょうか。うちは家も本家ですし、墓守もするし、ここいなくなったら町が町じゃなくなるやん。まず仕事ができることじゃないですかね。ありがたいとは思う。あとはそれを仕事で返すだけです。設立から3年が経過した TFC の今後の展望と採算面について聞いてみました。図面がちゃんとしっかりしてて、それでもってしかもあんまり変更がないような船が我々は非常に検討しやすいというようなことでございまして、で今まで実績のございます、19トンの漁船であるとか、それから遊覧船であるとか、警察庁のパトロールボートであるとか、それと、我々が震災後に開発をいたしました津波シェルターっていうんですが、これからですね売り出していくわけなんですけれども、これねなんかはまさに自社で開発したものでございますので、採算面でも、有利にいくんじゃないかと、思いますです。この事業を始めるにあたっては公的支援を最大限に活用したといいます。公的支援に対する考え方は、私は最初の起動段階でもちろん使える公的支援は使うべきだと思ってますし、それを弾み車としてね、その事業をいち早く軌道に乗せるというところに対しては有効な手段だと思っています。私たちが使用させていただいた公的支援というのは、一番大きかったのはやはり研修期間中の人件費、そして講習に伴うその経費を見ていただいているというのが大きかったなと思います。とにかく彼らが一人前になるまでのそういう生活の過程や技術向上のためのその技術支援に対しての費用というのを、公的に見ていただけたというのは非常に大きかったなというふうに考えています。 TFC で採用した従業員については、最初の研修期間緊急雇用対策費用を認めてもらいました。また県や町と相談してさまざまな助成を受けることができました。現地で生産して役所にも協力してもらう、そして産業の復興、雇用の創出という形で地域に返せるようにする、それが神原さんの考えだといいます。さらにこの取り組みは企業にとっても大きなメリットをもたらしました。今回ほどみんなね、心にしっくりきて、企業ってこういうためにやってんだなということがね、感じてもらえたというのはないと思うんですよね。こういうその震災復興において取り組んでいる、そして社員とともにねやっていってる一つ一つが本当に大切な企業としてやらなければいけないことに対する共有感というものに対して非常に大きなねメリットだったと感じてます。ですので今本当に広島の方で働いているその社員においても、その
企業として何をすべきかというところに対してね、明確なそのビジョンというか、その方向性というものをみんな一人一人がね持てるようになったなというふうに感じています。平成23年2011年3月に発生した東日本大震災の被災地の復興に向けて、国や地方公共団体、企業や NPO などにより現在もさまざまな取り組みが行われています。この事例では被災地の復興のために造船会社として自分たちに何ができるのか、東日本大震災の被災地に本当に必要な支援とは何かを考え、漁船の提供を実施。さらに一過性ではない継続的な支援として、地元の人々の立場になって考えるという人権的配慮のもと、公的補助等を最大限に活用しながら漁業の復興へとつながる造船所の建設や技術者の育成を行い、雇用の場を創出するというツネイシクラフト&ファシリティーズの取り組みを紹介しました。大震災によって一番問題は職場を失い職を失うっていう形です。そうするとこの会社のように現地に工場を建てて採用するということは、人々が雇用されて働けるという喜びにつながります。そうすると当然家族も喜び、それから地域も喜ぶっていう形で大変なメリットがあると考えられます。現地に工場を作って船を作ろうじゃないかとなります。そうすると現地で人を採用して雇用を確保し産業を起こすっていう形になりますと、現地の人にとってはオラが土地の工場だという形になって支援します。そうすることによってまさに東北復興カンパニーというような形になります。その成果というのは長期的に地域の発展に非常に成果が上がると思われます。復興支援というのは各社が自分の企業の特性に合わせて息長く支援するということが重要です。そうすると当然自分たちのノウハウを供与してそこの産業が活性化するようにすると同時にそこの製品産物を購入しそれで支援するということが重要です。どこの企業もそういう思いがありますので、これを国民的ないわゆる支援体制にすることが大事だと思います。新たな事業展開ができるというのは非常に稀なことだから、それにどう応えていくかっていうところに対してね、しっかり取り組むべきじゃないかということを言われましてね、そうだなと思う。決断した神原さんは会社の登記を行いました。資本金は300万円。そしてなかなか申請の許可が下りない中、なんとか県の許可が下りる場所を見つけ、そこに工場を建てることにしたのです。同時に TFC 第1期生の募集も行いました。1期生として採用したのは5名。前職は食品加工会社、運送業、ホテルマンとバラバラでした。みんな震災で職を失った人です。1期生の岡田さん。岡田さんは前職が食品加工会社。震災の影響で働いていた会社がなくなり、TFC に応募したのです。きっかけは、訓練所ですね。失業中というか、震災の時にやっぱ重機なり何なりを動かせる人は、資格がある人はすぐ何か行動ができたなというのもあって、訓練所の方に行って資格をいろいろ取ってました。でその中で、溶接もあり、溶接が難しく感じたので面白いなと。でそういうこっちの方にそういう造船会社ができる。広島県尾道市にあるツネイシクラフト&ファシリティーズは、平成23年2011年3月に発生した東日本大震災の後、被災地における工場の設立や雇用の創出、またその前提となる研修制度を構築しました。
ツネイシクラフト&ファシリティーズ株式会社の継続的な震災復興支援への取り組みを紹介します。牡蠣、アワビ、ホタテなどの養殖いかだが湾内に浮かぶ漁業の町、岩手県山田町。この町は平成23年2011年3月11日に発生した東日本大震災による地震と津波で大きな被害を受けました。今その沿岸にひときわ新しい工場が建っています。株式会社 TFC 造船会社です。この会社は震災復興支援のため、震災から4ヶ月後の平成23年2011年7月に設立されました。瀬戸内海に面した広島県尾道市。TFC の親会社はここ尾道市にあるツネイシクラフト&ファシリティーズ。造船や海運業を主要な業務とするツネイシグループの中で、ツネイシクラフト&ファシリティーズは主にアルミ製の船舶を建造する会社です。代表取締役社長の神原さん。大震災発生後、神原さんは被災した地域のために何かできないかと東北に足を運んだといいます。日本でね、こういう甚大な被害が起きてるんだから私たちに何かすることはないだろうかなということで寄らせていただいたのが本当の最初のスタートのところなんです。神原さんは震災直後、山田町の漁協の組合長と話をすることができました。すると震災で多くの船が流されてしまい、船がないという話を聞きました。漁師の命は船ですから、船がなければ何もできない。生産活動する前にまず山田湾内の流出したさまざまな残骸ですね、それの撤去清掃ですね、それするにも船がなければなんないものですから。そこで神原さんは瀬戸内海で余っている船を漁業関係者に譲ってもらい、修理して山田町の漁協に寄贈しました。また壊れた船の修繕も山田町で行いました。大震災の大津波の被害からの復旧の第一歩は本当に神原さんとのお力添えは大きかったなと今でも本当にしみじみ感じています。しかし神原さんは考えました。船を寄贈する、それは被災地の人々の助けにはなるけれども、それは一過性のことではないか。寄贈のような一過性のことでは本当の復興支援とはならないのではないか。震災は物流も産業も破壊しました。そして被災地では多くの雇用が失われました。本当の復興支援とは、現地で産業を構築して雇用を確保することではないか。神原さんは造船会社の社長です。ならばここ山田町に造船会社を立ち上げ、新しい産業を生み出し雇用を確保できないかと考えたのです。地域の方々も働くところがないんですよねって、できれば常さん工場いろいろな地域持たれてるからここにも一つどうですかみたいな話をされてたんですけども、ちょっと躊躇した時期もあったんですよね。その中で実家帰っておじの方からね、事業というのはとにかく仕込みがあって儲けてやろうと思ってやっていくのが大半であって、その中で儲かった儲かってない、やりきったやりきってないっていうのがね後でついてくるもんなんだけど、今回ね
地域の方々からぜひやってほしいと言われる中でね、ような話も聞いてたんで、もともと物を作るのが好きなので応募しました。採用後、岡田さんら1期生は広島のツネイシクラフト&ファシリティーズで研修を受けました。溶断の技術、溶接の技術、初めて経験することばかりでした。目標があるというかね、そういうところでジョインしてる子たちなんでね、本当に折れないというか、しっかりと、吸収すべきは吸収し、そして次私たちというか彼らがね、何をすべきかというところを絶えずね考えて行動してるなというのはよく感じます。そして平成24年2012年10月1日 TFC の工場が完成しました。 TFC の名前には東北復興カンパニーという意味が込められています。漁民の命である生活の糧である船、それ船を作る船舶の工場ができるというのはですね、もうどのような船を作る使わないと、それはもうその次の問題で、船舶工場ができるというのは本当に力が湧き上がってくるような励ましになるんですよね、漁民にとっては。TFC の工場ができる頃、漁協でも本格的な漁を再開しようとしていました。 TFC さんをお招きする際にだっては、うちの